くというスタンス、答えを求めるというスタンスでヒアリングをしてしまう方が結構多いですが、うまくいきません。なぜかというと、相手自身が問題の本質に気づいていなかったり、何に困ってるか分かっていないケースも往々にしてありうるから。はい、営業ハックの笹田でございます。今日のテーマは営業の5つの流れについて、ちょうど弊社の営業朝礼でですね、お話をした内容をホワイトボードに書いたので、その点のお話ができればなと思っております。営業の基本的な根幹の部分ですね、お話をしていたので、今日は共有をさせていただこうかなと思っております。営業の基本ステップは5つの流れがありますと。ラポール、ヒアリング、オーガナイズ、プレゼン、クロージングということで、5つのステップを確実にかつ順番を間違えずに商談をしていきましょうということを、今日ちょうど話したわけですね。聞き慣れない言葉としてオーガナイズというのがあるんですが、他も私が勝手に入れました。というのが、最近オンラインの商談が増えていく中で、ヒアリングした内容を整理して確認するということをちゃんとやってますか？意外とやってない営業の方って多いんですね。ヒアリングでニーズを掴んだ後、その提案に入ってしまってニーズがずれてました、起こりやすいので、ステップとして一つ付け加えて、ラポール、ヒアリング、オーガナイズ、プレゼン、クロージングをしましょう。この順番で商談を進めていきましょう。また商談だけではなくて、お客様の関係構築も含めて進めていこうという話をさせてもらってます。じゃあ具体的に各項目が何を指しているのか。一つ目のラポールです。ラポールというのは関係構築という形で言い換えてます。関係を構築するにあたって、仲良くなるというよりはリスクを取ってもらえる関係を取りなさい、イコールそれが私は信頼関係と捉えています。要は10円しか払わない、もしくは100万円を払う、この時相手としてどちらの方がリスクを取っているのか。当然高い金額を払った方がリスクは取っているわけです。なので、この人だったらこれまで稼いできたお金を、持ってるお金を預けても大丈夫だと思ってもらえるような関係を築きなさいと。もちろんいきなり高額を払ってもらうのが難しい場合でいけば、スモールスタートするケースもあると思います。またお金だけではなくて、時間を取ってもらうというのも相手にとってはリスクです。いろんなリスクがある中で、お金を払ったりとか、その人のために時間を作ったりとか、そういった形でリスクを取ってもらえる環境をいかに築いていくのか、これが関係構築です。当然大きいリスクを取ってもらうことが目標ではあるんですが、まずテレアポや飛び込みの場合でいけば、自分の話を聞いても大丈夫と思ってもらえるのはまず関係を築く。そこからまた次のステップ、商談に入ったタイミングでいけば、お金を払ってても大丈夫、受注いただいた次再度リピートで受注いただくときには、もっと大きいお金を払っても大丈夫、関係を構築しながら自分に対して使ってもらえる時間、お金を増やしてもらいましょうというところがラポールでございます。じゃあラポール関係を築いていくために営業は何をしなければいけないのかということで、自己開示を最初に挙げました。自己開示というのは自分の話をちゃんとしましょうということで、自分の話って何かなんですか。ストーリーとして考え、意見、感情ということで、自己開示をしなきゃいけないと言われた時に結構聞く話ではあるんですよ。自分の話をしなきゃいけないよ、ね、ただなぜ自分の話をするのか。自己開示は自分のことを理解してもらう、これはもう大前提です。もう一つ、遠方性を働かせたいという気持ちもあります。この人は自分のことを一生懸命話してくれたから、私もこの営業さんのために自分の考えてること、思ってることを伝えようという気持ちをいかに持ってもらえるかということが大事になると。なのでその目線で考えた時に、自己開示でストーリー、自分のこれまでの生い立ちや経験を伝える、また商材や会社に入った理由などを伝えていくストーリーです。そして自分が今何を考え、どんな意見を持っているのか、ここでは自分がどう思っているのか、要はあなたのお付き合いをしたいんです、あなたのお手伝いをしたいんですという自分に対しての気持ちであったりとか、相手に対しての気持ちです。あなたのことをお付き合いしたいんです、もう過去に就活で御社の選考を受けたことがあるんですが、ぜひ御社のお手伝いさせていただきたいと思ってます。自分が思っていることも伝え、相手に対して思っていることも伝えましょうと。それから考え、意見だけではなくて、感情もしっかり伝えなければいけないと。言葉だけではダメだと。自己開示においてはオンラインでもオフラインでも同じですが、言葉だけではなくて、言葉と感情がセットで伝わるように話をしていきましょうと。そして自己開示ともう一つですね、体験の共有です。どんな体験を共有しているのか、この商談の場というのがもう体験の共有です。これはオンラインでも同じですが、同じ時間を共にしているということが実現できているわけですので、それに対して感謝の気持ちやお礼を伝えていくと。吊り橋効果って聞いたことありますかね。吊り橋効果っていうのは、危機体験、ゆらゆら揺れる落ちそうな吊り橋を一緒に、カップルで渡っていくと、その危機体験が、感情がポジティブな方に芽生えていくということが吊り橋効果なんです。そういった体験経験を共有することによって関係が深まると。であれば、その体験共有ということを言葉にして伝えてあげることによって、関係の構築がより深まっていくと。なので、ぜひラポールにあたっては、関係構築するために自分の話をする、自分の思っていることを話をする、また自分の気持ちを伝えるということを意識いただきたいなと。また一緒の場、時間を共有しているということも伝えていただきたいなと思っています。これがラポールです。
そしてヒアリング、ヒアリングに関してはニーズの喚起確認です。今日はヒアリングイコール質問、ヒアリングイコール相手のお困りごとを聞く、聞くというスタンス、答えを求めるというスタンスでヒアリングをしてしまう方が結構多いんですが、うまくいきません。なぜかというと、相手自身が問題の本質に気づいていなかったりとか、何に困ってるか分かっていないケースも往々にしてありうるから、ニーズの確認喚起両方しなきゃいけない。よく顧客理解という言葉をしますが、顧客理解をしなければいけないのは営業側だけではありません。もう一人います。お客様自身です。自分で自分のことをちゃんと理解してもらうということも必要になりますので、ニーズ喚起確認というのがヒアリングの項目になります。では何を聞いていくのか、項目としてはスピン和法、バント情報の確認をしましょう。スピン和法、バント情報についてはまた他の動画でもお伝えしてますので見ていただければと思いますが、ぜひですね、この相手に気づきを与えるっていうことを意識いただきたいなと。バント情報に関しては予算や決済権など導入時期、またニーズがどこにあるのかということを確認する質問です。逆に言うと、このバント情報をお客様自身が把握してなければ買い物ができない。買い物をするにあたって必要な情報を一緒に整理していくイメージでコミュニケーションを取っていただければと思います。じゃあどうやって聞いていけばいいのか、まず会話を意識しましょう。じゃあどんな会話なのか深掘りしていく、相手が何か教えてくれたことに対して深掘りをしながら会話を深めていく、また会話を次の話、横の話にしていく。例えば国語の話をしてました、じゃあ次算数の話させてくださいとテーマを変えていく。また最後ですね、やらない人が多いんですが、集約してください、収束させてください。話が深まりました、散らかりました、終わりではなくて、じゃあこれまでのお話ちょっとまとめさせていただく、こういうことですよねみたいな感じでまとめるということも意識いただくと、話しっぱなしにならないというところが意識できるかなと思います。会話をしながらコミュニケーションを取っていくということ、当然ヒアリング確認の項目もありますので、質問もあります。質問はいろんな項目ありますが、まずざっくりですがオープンクエスチョンとクローズドクエスチョンを意識いただけるといいかなと。オープンクエスチョンというのは意見を聞く質問ですので、どうですかという質問ですね。丸か×か2択であったり3択みたいな答えではなくて、自分の意見を聞くの答えづらいんですが、相手の気持ちがちょっと分かりやすい。一方でクローズドクエスチョンは2択の質問になりますので、丸×で結論答えは聞きやすい、ただその背景や理由というのが見えづらいので、うまく使い分けもしていただく必要があるということで挙げさせてもらいます。そして今度3つ目、オーガナイズです。これは内容の整理確認ということで、関係構築、ラポールしました、ニーズ喚起しました、ここまでお話を伺った内容を整理させていただくとということで、内容の整理がまず1つです。もう1つ、営業、お客様の課題、問題を解決するのが仕事ですので、問題は1つじゃないはずです。いろんな問題がある中で、まずじゃあこの問題から着手しようという形で優先順位があるはずなんですね。なので内容を整理することと優先順位を決める、これをお客様からイエスをもらってください。これはコミットメントを働かせたいということ。要は言ったからなんとなく話が流れて進んでしまったではなくて、ここまで聞いた内容はこういった内容で、優先順位これでお間違いないですか、はい大丈夫です、はいその通りですという形でイエスをもらうと、そのイエスがあるからこそ次のプレゼンクロージングにつながってくると。なのでイエスをもらう意識、ぜひ大事にしてほしいなと思います。そしてプレゼンです。営業イコールプレゼンと思いがちですが、この前提が知らない人からいきなり提案されたところで聞きたくないんですよ。学校の先生からよく例でお話をするんですが、嫌いな先生からもっと勉強しろよと言われてもうるせえなと思うわけですよ。けど好きな先生からもっと勉強しなきゃダメだよと言われると、頑張りますという気持ちになるのは何を言うかよりも誰が言うかなんです。この誰が言うかという部分を決めているのがラポールヒアリングオーガナイズの部分ですので、ぜひ意識いただければと思います。そしてプレゼン。プレゼンは提案ですので、説明はもちろん要素としてはありますが、説明だけにならないよう気をつけましょう。じゃあ提案の項目は何があるのか。ベネフィットの訴求です。あなたにどうなってほしいのか、どうなれるのかちゃんと伝えましょう。どうなれるかだけではなくて、どうなってほしいのかという気持ちも伝えていただきたいのがベネフィットの訴求です。そしてそのベネフィットがなぜ得られるのか、その解決策、実現策、方法です。策を提案する。そしてそれができる根拠の説明、これがツールや商材、また事例や実績の説明と。ベネフィットの訴求、解決策の提示がない段階で商品の説明をしてしまっている営業が非常に多いんですが、説明はあくまで提案が終わった後、提案の補足として、提案を具体的に実現できるという根拠として説明すべきですので、説明が最初に来ることはありません。そして最後クロージングです。クロージングというのは行動の決定後押し、また意思決定の後押しになります。じゃあどうすれば相手の背中を押してあげられるのか、これはですね、自分の自信とやる気、ここを伝えていくしかないです。プレゼンの段階で相手にやるべき理由、やらないリスクというのをちゃんと伝えるべき、ここは説明の項目です。伝えていただきたいところになります。じゃあ最後何で背中を押すのか、値引きしますとかそういう話ではないです。お金が理由で選ばれるというのは結構リスクが大きいので、まずもちろん選択肢として持っていただいてはいいんですが、クロージングの段階でまず営業がやるべきメッセージは、自分はあなたのやりたいことを実現させる自信があります、期待に応える自信がありますということ、私がやりたいんですというやる気を伝えてください。人というのは決めるのが嫌い、決断するのが苦手なんです。なのでお客様にいかがでしょうか、どうでしょうか、丸か×かご判断お願いしますではなくて、私は絶対できると思います、やりたいと思っているのでやらせてください、自分がお客様の代わりに決めるというコミュニケーションを取っていただくことによって、クローディングの成功率は上がると
ところでございました。ということで、営業の基本ステップ、ラポール、ヒアリング、オーガナイズ、プレゼン、クロージングというところについて解説をさせていただきました。ぜひですね、自身の営業にしっかりご活用いただきながら、最終的な成果につなげていただければと思います。逆に言うと、成果に今つながっていない方は、どこかが欠けていたりとか、どこかがうまく機能していない可能性があるので、今自分の商談なんか、お客さんとの関係構築の中で何が足りていないのかということも考えていただけると、次のヒントになるんじゃないかなと思いますので、参考にしていただければと思います。頑張ってください。以上です。